全国でも珍しいフリーペーパーの専門店、その数なんと100種類以上。すごい種類ありますね。中でも人気を集めているのがこちらのフリーペーパー。玉突き事故ではありません。正しくは玉造りブラザータイム。大阪玉造り界隈のお店などを紹介しています。植物が多すぎて看板や扉が見えづらい。放課後はもう閉まっている。アバンギャルドなアイシャドウをつけたお姉さん、かっこ少し昔が、あらいらっしゃい、雨の日にどう思うと生き生きした明るい声で迎えてくれます。結構あの言ってることはなんかすごいですね。そうです。腹口で書いているのは高校生から小学生までの3人兄弟なんです。まずは記事が正しいのかどうか確かめに行きました。あったアバンギャルドなアイシャドウのお姉さんがいるというお店です。こんにちは。お姉さんがいらっしゃる。お姉さん、昔の世界だよ。こちらがそのお姉さん、御年70歳の土井清美さんです。そういえば記事には過去を少し昔って書いてありました。少し昔。そうやろ、少し昔だいぶやね。お姉さんの目には確かにキラキラ光るアイシャドウ。でもなんかもっとあのすごいのかなってちょっと思ったんです。でもこの子たちがそういう風に見えたってことですね。そうなんやろ ね。 そうですね。よう見てんな思って。ということで三兄弟を訪ねました。玉造りブラザータイム三兄弟、長男の大さん、次男のはじめさん、三男の光くんです。3人のね、あの役割っていうのは取材に行ったりした時にどういう役割なの？彼が主に取材場の質問をして、僕がそれを書き留めて、彼があのその場を和ませる癒し担当です。癒されるもやっぱりなんかくれたりするんですよ。サービスしてくれたり、マシャルよかとか、そうかフリーペーパーは5年前に創刊、年に 2,3 号を出しています。過去の記事をご紹介しましょう。ごめんね、オムライスはメニューにないんや。でも作ったるわ。出てきたのは少し不格好なオムライス。マスターと同じく飽きのこない愛想の良い味です。店主のマリタさんは大の粉物好き。そんじょそこいらの粉物とは違い、魂が込められています。チェーンの大型粉物店をどう思いますか？根本的に全く違う。お店のこだわりは？別にないね。粉物一族ならではの余裕を感じました。妻たちは褒めて褒めまくってますけど、あのだから僕たちが思ったことを書いた方が面白い。そんな彼らを生温かく見守っているのがアシスタント役のマン。子供たちが書く記事のせいで困っていることがあるそうです。やっぱりちょっといろんなこと書くので、ご近所さんのこと書くので、ちょっとなんかこう買い物とか行きにくい。三兄弟の取材はいつもアポなしの突撃取材です。お客さん、俺ゴルフィー突撃したのは次男の坪屋、はじめくんがよく行くという文房具店。こんにちは。あ、すいません、ちょっといいですか？僕たちあのこのような新聞を作ってまして、あのもしよかったらあの僕もすごい大好きなお店なんで載せたいなと思ってるんですよ。いいですか？いいですか？うん、いいです。
いや、この花札これはなかなかすごいですよ、ね、それはなんかすごい。この商品は昔ね、この辺工事多いかって、ほんならあの作業してる人がようさんこういうトランプとか、あ、休憩時間とかにですか、うん、休み時間に。なるほど、なるほど。今コンピューターとかそうやって使って、その文具とか皆さん買うじゃないですか。それについてどう思われますか。最近はね、もう通販とかあんなんで安売りするから、あの利益率がないやろ、ちょっとしんどい。あ、やっぱりじゃあどこへも通販が大きいんですね。大型店ができるし、そうですね。いつまで続けられるか。続けてください。文房具屋さんの本音が出たところで取材終了。もしよかったら置いといていただけませんか。また新しいそれ、ここの店をかけた生地ができたら持ってきます。また持っていきます。面白い。